銀行、あなたは大谷翔平本人ですか？水原一平。はい、私が浩司です。まずはセリーグ、森下選手が登録。続いてパリーグ、庄司選手抹消となりました。高野抹消するほどひどくなかったと思うが、甲斐またぎたメスなら大差ついた試合なんだろうけどね。松田と吉川で何イニング稼ぐんだろうか。甲斐またぎ失敗だけで浦和行きなのはちょい気の毒だな。高野びっくりした。古川武弘が上がってきたと思った。西武ハーンいるでしょ絶対に。高野抹消したところで次上げるロングリリーフの球なんてないんだが。高野抹消は分かってたけど別に誰か上げるわけではないのか。ハムは外野手昇格なし、甲斐またぎがダメだったっていうことで抹消はなんだかな。小田とロドリゲスが抹消されてませんね。言われてみると消去法でコルニエルになるんですが、2つ四球出した後はいい球投げてたんです。いつまでロドリゲスと第一軍置いとくんだろうね。コルニエル繰り落としてもよくね。カープの外国人さん、ご視聴ありがとうございました。